は音楽を楽しむっていう意味では、訓練じゃないので、能力の足らない人は足りる人に胸を借りて、で足りてる人は足らない人を叱るんではなくて、足りてない言語の会話にせえへんように持っていったるとか。でも足りてない人間は人生観が浅い可能性が高いので、イケてると勘違いしてしまうことによって目障りになる場合もある。だから分際をわきまえつつ調子乗らなあかんみたいなもある。で、とにかく人が、自分が正しくても多勢的に合わない時があるので、その時は間違った方を選ばなあかん時もあるんですよ。で、そういうのは演奏中に自分のことで手いっぱいだと見れないので、そういうゆとりを持っていい演奏をいろんな場所のいろんな人とより楽しくできる可能性を上げるために、今言うたような訓練を自分の中では結構バリッとやっとかないとあかんとは思いますね。もういろんな足りてないやつ、無礼なやつとか、悪気はないんやけどふざけたやつとかおるんで、こっちの心持ちがそれを肯定する方に行かないとあかんので、否定したらもう始まらないので、あかんかってもそれを楽しむという、まあ、難しいんですけどね。